こんにちは。ペトロです。家を変えてきてるんですけども、今日はね、どうしても欲しいシューズちょっとありまして、僕結構仕事で、まあ、レビューとかでスパイクいっぱい買うんで、まあ、自分が欲しいのはもちろん買ってるんですけど、今回ちょっとこれ欲しいっていうシューズちょっとありまして、それをね見ていこうかなと思います。じゃあ入っていきます。ただいまただいまただいま言うてるやん。やっぱ F50 最近新しく変わったんで、メキシコと違って、メキシコこれ多分なんか6、7万したんですけども、まあ、日本なら2万8000で買えるというお手頃ですね。これはあのまた今度買おうと思ってます。いやいらんでしょこれ。いやいるでしょ。どこに置くねんこんなん。いやトイレやろ。じゃあトイレ昼口とかじゃないんや。4階にシューズあるんですけど、もう寄り道しまくります。はい。最近僕はめっちゃかっこいいと思ってる。え、それかっこいいっすね。めっちゃかっこいい。ソーフンミー、これはめっちゃかっこいい。今日はこの間スパイク買ったんでね、ちょっと別のシューズを欲しいのがあるんでね、買おうかなと思ってます。もうずっと使ってるこの人一生エレベーターブーってなったっすね。なってないって、ね、あいつも同じ品揃え最強かも梅田さん。めっちゃあるっすよね。なんか最近ね、あのめっちゃ平日でも多いですよこの時間から。嬉しいですね、店員としては。いや店員いつから。僕が前回収益で買わせていただいたこれですね。買ってちょっとしてから膝怪我したんで、まだ履けてないです。あんまほんまや、見て。あ、でも今日多分練習とかに履きますね。カモ限定、カモオリジナルカラーの。かっこよ。ニューバランス。かっこよ。ニューバランスはね、幅が広い人が履きやすいですよ。この D スリムとか、この広いモデルが、ほら、2E ワイドとか、このね、幅が選べるっていう。キジ君みたいな人にぴったりですね。幅が広すぎる。これは測定した3位やったんで。見たことないそんなやつ。これ新しいプーマ、ユンガアルティメット。え、すごい。こんなもうこぶこぶってもう。これ新しいやつですね。これはちょっと僕狙ってたんですよ。ファントムの AGGX2 の AG 狙ってたんですけど、時期がちょっともう過ぎちゃって、もう出た瞬間に買いたかったんですけど、一旦保留かなって感じです。あの青白の GX めっちゃ気に入ってるんで保留。これね、新しいからの水のアルファですね。アルファの青、これマジ常いったら終わるっすよ。これでカルボ入ってるから、反発が素晴らしいんで、この中のカルボっていう素材が入ってるんですけど、ここにも滑り止めついてて、ここにも滑り止めついてるんですよ。滑らないように持ってる。この中敷きインソールも滑り止めついてるんですよ。で、カーボン硬いんですよ。僕はあんま合わなかったです、正直。スパイク見て回ったんですけど、欲しいスパイクがちょっと違うんですよ。え、まあ、この間キングスリーグじゃないですか、はいはい、キングスリーグってスパイクもドレッシュも OK やったんですけど、ブラジルの選手とかって基本的に人工芝トレッシュでプレーするんですよ、はい、普段から人工芝でプレーしてて、やっぱあの YouTube とかそのインスタ見ても全員トレッシュなんですよ。いや、トレッシュね、いいとこちょっと言っていいですか、はい、日本で、ね、滑りまくってたじゃないですか。日本の選手、日本人めちゃめちゃ滑ってたんですか。いや、マジでめっちゃ滑るんですけど、ブラジルの選手全く滑れないんですよ。全く、まあ、それはもちろんちょっと滑るけど、ほぼほぼ耐えれるんですよ。確かに。でもこれ、僕らの中もみんなそれ言ってたし、僕も感じたけど、やっぱその止まり方、もう体の使い方やから、やっぱ普段から結構トレッシュで練習するの大事やなと思いました。なるほど。シューズじゃないということが今回分かりましたんで、本当に。トレッシュコーナーに来たんですけど、トレッシュちょっと欲しくて、最近だったらね、お、最新の M50、アッパーすごっ。これも良さそうやな、M50。これ結構履きやすかったんで、うわ、トンネルになってる、ここ、繋がってるわ、トレッシュも。あ、そう。もう俺、現役の時履いてたの。ないでしょ。あれ、あるって。スピードタイプちゃうのやめてください。だカバー、それで。トレッシュもランクがありまして、アカデミーとか、ランク上がったプロとかね、プロが一応トレッシュのトップモデルです。っていう感じで、こんなんとかも多分知らないですよ。いや、まあそうですよね。俺エンジョ君と会ってから知ったっす。だから、そう、やっぱトレッシュもランクがあるという感じで、ちょっと今回一足欲しいやつがあって、ちょっとピックアップします。
これ、えファントム、僕まあファントム履いてるじゃないですか、はいはいはい、あのスパイクでも、これのトレッシュ欲しくて、いやカラーはめっちゃかっこいいじゃないですか、はい、だから別に大した理由はないんですけど買いたくなった、まあ、これは欲しいなとはずっと思ってた、これえずっと思ってた、え理由ないんすか、うん、まああんまない、え何か言ってませんでした、言ってないですよ、何も、いや何かメキシコ行った時ブラジルの選手たちが履いてたみたいな、うまい人入ってから欲しなった、いや小学生や、結構ナイキ履いてる選手はこのピンクの最新から履いてたんですよ、はいはい、試合に素材地の超主力が来てたんですよ、はい、めっちゃうまかったんですよ、レベチにうまくて、うん、その人たちが履いてたから欲しなった、いや小学生なんで、ね、これちょっと試着していこうかな、すいませんこれ26お願いしてもいいですか、すいません、はい、すいません、お願いします今日、はい、お願いします26持ってきます、はい、してください、プーさんやもん、いや誰がプーさん、プーコーですか、え、プーコーです、フットブーツコーです、どこが、いや伸びすぎやろ、そんなロゴでかく作ってないぞ俺ほんま同じの前に一緒でしょ、いや伸びすぎやろ、繊維、繊維がかわいそう、もうボンですやん、15プロね、ありがとうございます、15プロね、そう振りかぶって吐くのやめて、え振りかぶって吐くのやめてください、でね、フットはね、なんかそれやめて、何なんか上にクッてしてから入れるのやめて、クッてこう引っ張るでしょまず、はい、こう入れてからかかとの方を履くとき振りかぶってんねんな、サンってやるでしょ、でこうサンサンサンってやっぱね、あのスタイルと一緒で先がちょっと尖ってる形になってるんですよ、はいはいはい、なんで若干ねここが当たるかなって感じなんですけど、まあおそらく馴染み痛く全く痛くはないんで馴染んでくれば余裕かなと、そして足の方もまあニットが広がりすぎることなく、はいはいはい、まあいい感じ、そうっすね、じゃないですか、今回ねこれあのアカデミーとプロと2種類あるんですけど、このやっぱアッパーの靴とかはちょっと違いまして、スパイクで言うと上から2番目のモデルと一緒なんですよ、このアッパーが、だからまあそこそこちゃんとクオリティも高いし、はい、何がいいかと言いますと、ここのね、かかとね、リアクトって書いてるんですけど、書いてる、薄くね、このクッションがアカデミーより良くて、突き上げ、地面からね、やっぱこうやって踏ん張った時とか負担になるんで、このクッションは多分めちゃくちゃ大事にしたい、ブラジルの選手とかはやっぱフットサルとかやる選手はめっちゃあのソールのクッション性めっちゃ大事にするんですけど、負担くるんで、なんでかかとも結構全然硬さ感じへんし、何より上手くなれそう小学生、これでお願いします、はい、ありがとうございます、最近ドレシューがあのホマ練習で履いてて、はいはい、試合用にネオサラベータ水の履いてるんですけど、はい、練習用のホマがだいぶ使ってるんで結構消耗してきて、ちょっと新しいトレッシュ一足欲しいなと、で僕も練習やっぱトレッシュでやろうかなと思ってるんで、すいません、ありがとうございます、おう、年間のプレミア会員なんですけど、はい、年間5万円以上買うとプレミア会員になるんですよ、はい、1日でクリアします、いや早っ、まあいいや、やっぱりさ靴買うのってさめっちゃ日本やん、まあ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 買いすぎなんですけどね、いやいや僕は買いすぎてない、普段ご飯をもやしにすることによってここに変えてるから、そんな生活して靴買ってるんですか、そうでしょ、前回のとかもみんなが動画見てくれたおかげで僕は5万再生くらいいってるんですよ、前のハムのスパイク買った動画、すごっ、なのでそのおかげで今回これに変わりました、すぐ靴にお金使うやん、これで回す一生じゃあチェック入ってます、かっこいい、かっこいいっす、かっこいい、めっちゃかっこいい、16,280円です、なんか
安く感じるの俺おかしいんかな。いや3万超えてないよ、ね、そうっすよね。なんか円形の資格おったらなんか値段バグってくるわ、スパイクとかトレッシュとかの。そうですよ、まあ、3万超えてからが勝負っすね。すいません、ありがとうございました。じゃあこれでまた練習頑張りたいと思いますので戦いに行きます。ありがとうございました。